1月17日月曜日の洗濯天気予報をお伝えします。まずはお天気の流れを確認していきましょう。天気分布予想で見ていきます。冬型の気圧配置となり、北陸や北の日本海側の地域を中心に雪となるところが多くなりそうです。雪の降り方が強まる恐れもあります。積雪の増加、また沿岸付近は風も強く吹いていきますので、吹雪による視界不良にもご注意ください。その他、関東など西日本の太平洋側を中心に晴れるところが多くなっていきそうです。昼間も風の冷たさを感じ、寒い体感となりますので、暖かくしてお過ごしください。では洗濯情報を見ていきましょう。仙台から西のエリアでは OK というところも多くなっていますね。ただにわか雨が心配な大阪、名古屋、こちらは空の変化にご注意ください。また東京に関しても夜遅くは雲が広がり、ところによってはにわか雨の可能性もありそうですので、早めに取り込むようにしてください。その他、日本海側の地域、金沢、新潟、札幌、そして雨が降ったりやんだりの那覇でも NG というところが多くなっています。明日は部屋干しが安心です。この先の最新の気象情報やお洗濯情報はお天気アプリウェザーニュースからもご確認いただけます。ぜひご活用ください。